ストレート言えば雨降りです。今日も動画への訪問本当にありがとうございます。今日はですね、いろいろと質問がですね、この休み期間中に、質問というかコメントがですね、溜まってきていたので、それらを返信していく中で、感じたこととか思ったことっていうのをですね、お話ししていきたいと思います。タイトルはですね、泥臭く生きろよっていう話ですね。泥臭く生きろよっていうのは、どういうことかというとですね、質問というかコメントがですね、例えば、イライラすると、物に当たってしまいますって、物に当たってしまうっていう動画に対してですね、私も先日こういうことがあって、で、こういうことになりました。私は親とこういうことがあって、こういう風になってます。どうしたらいいですかみたいなことですね。で、それに関してはですね、すごくいいとは思うんですけども、ですね、一発で解消されるようなことってないんですよね。いきなりガランって変わることってないんですよね。徐々に変わっていくんですね。すごく、本当泥臭い。そんなことまでしないといけないの？そんなことを毎日コツコツし続けないといけないのっていうことを、実はうまくいっている人、変わっていった人っていうのはやっています。いきなり一発で変わることってないんですね。だからあなたが楽したいとか、楽したいですよね。簡単にしたいっていうことを、求めているのであれば、それは無理ですよっていう話なんですね。やっぱりコツコツと努力する。努力って別に辛いとか苦しいとかそういうものじゃないと思うんですよね。だって変わっていく、いい方に変わっていく、もしくはこっちだったらいけるんじゃないかなとか、この道だったらいけるんじゃないかなって模索していく、どちらかというといいイメージなんですよね。しんどいね、辛いようなイメージを持たれている方がいると思うんですね。私はすごく努力しているけどもうまくいかないみたいなんですね。じゃあどれだけ努力してるのっていうことでね、その道もあった、この道もあった、まだまだこの道もあるよね、こういう方法あるよねっていうこと、お金がないから、お金なくてもこういう道できるよね。例えば手書きでね、手紙書いて送るっていうのはお金いらないじゃないですか。ポストに入れるっていうのもお金いらないじゃないですか。どれだけ、努力臭いことやってるんですかっていうことですよね。初めは手渡しでもいいじゃないですか。自分の、こういうことしてますよっていうことを、手書きでね、書いて渡してもいいじゃないですか。これお金かからないじゃないですか。もしくは SNS で発信し続けるっていうのもお金かからないじゃないですか。でもそれすらもせずに、どうしたら自分は一発で、楽して簡単に、どれを真似したらうまくいくんでしょうかみたいなことをですね、言われてもですね、やっぱり努力が必要なんですよね。それを改めてコメントを見ていて、感じたことなのかなっていうふうに思います。自分の体どうやったら痛み取れますかね。日々の使い方をコツコツと変えていくしかないんですよね。いきなりこういうやり方してた人が次の日から違うやり方になるなんてありえないんですよね。ちょっとずつ変わっていくことで、3ヶ月、半年、1年見た時に振り返ってみたらもう全然違う洗い方になってますよね。全然違う習慣になってますよねっていうことなんですよね。ここを履き違えて一発で何とかする。確かに劇的な方法ってあります。例えば医学であれば手術っていう選択っていうのはね、劇的な方法ですよね。変形した、足をですね、手術することによってまっすぐにする。でもそれって本当に良くなってることなんですか？治ってるってことなんですか？確かに痛みは出なくなっているかもしれない。でも歩き方とか生活とか使い方全然変わっていなかったりするんですよね。それを長い目で見た時に、じゃあ、60代でオペをしました。80代になった時にもう一回手術しないといけなくなりました。でももうあなたの体は膝だけではなくて、股関節も足首も腰も、肩も全部ボロボロです。なので筋力的に使えないので、次の手術難しいかもしれませんよ。こういう風になっている。じゃあそれまでの20年間あなたは何を努力したんですかっていうことなんですよね。もしかして自分が自分の体を作ってると思ってないんじゃないですかっていうことです。自分がその体を作ってきたんです。もちろん交通事故とかでね、不良のこともありますけども、ほとんどの疾患っていうのは自分で作ってきてます。なので仕事をね、どうしてもこの仕事を変えられないと。でもその仕事を選んでのあなたなんです。あなたがその仕事を選んだことで、その体の使い方をしてあなたの症状を作ってるんです。そしたらそれに対して対応していくのはあなた自身なんですよね。なのでコツコツと努力する。ちょっとずつでもいいから
方法を試していく、変えていく、これをですねやるように頑張ってみてください。本当にコメント見ていて思ったのはそこですね。人にあそこは何々してくれなかったとか、あそこは、ダメだったっていう前に、まず自分の行いっていうのを見直してください。ではですね、今日も最後まで動画を見ていただいて本当にありがとうございました。もしこの動画が良ければグッドマークを、また続きが見たいなと思ってくださったらチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは次回また明日。バイバイ。結局あなたはやるべきことがもう分かっていると思います。勇気がちょっとだけ足りてないだけ。この動画を見て一歩を踏み出すきっかけになっていただければ幸いです。最後までご視聴いただき本当にありがとうございます。